皆様こんにちは、サヤスホームのあさとです。ともりです。今回のお家は家族がリビングに集まる家です。床面積24坪の平屋はリビングから各お部屋へとつながる家族が自然に集まる家。コンパクトながらも4つのお部屋を確保した間取りや LDK のアクセントカラーしっくいも必見です。今回の敷地は約48坪となっておりまして、1つの敷地を2つに分泌した土地となっております。土間駐車場スペースはお車が3台停めれるスペースとなっており、今回は土間の掃き引き仕上げを行っておりますので、雨の日でも滑りづらい仕様となっております。今回の建物は凹凸のあるデザインが特徴となっており、の凹凸を生かして植栽スペースを設けております。植物を設けることでおしゃれな雰囲気の建物にすることができます。また今回外壁にはホワイトカラーを採用しておりまして、こちらはシリコン系の塗装を採用しており、表面の密度が濃いため耐久性が高く汚れが定着しにくいのが特徴です。続いてポーチをご紹介いたします。玄関ポーチはパンテックのナヤダプラダを採用しており、表面が滑りにくい仕様となっておりまして、タイル1枚1枚に自然の表情がございますので、玄関周りを華やかにしてくれます。続いて玄関をご紹介します。玄関扉はリクシルのプレナス X をセレクトしております。カラーはブラウンで洋風な色合いが特徴の素敵な玄関扉となっております。こちらにはスマートタッチキーを設けておりますので、買い物帰りに手が塞がっていてもカバンから鍵を取り出すことなく出入りすることができます。毎日出入りする玄関だからこそ、こだわることで買えるのが楽しみになるおしゃれな玄関となっております。それでは中に入っていきましょう。続いて玄関をご紹介します。広さはホールも合わせて約3畳となっております。タイルはポーチと同じパンテックのタイルをセレクトしております。右手には靴箱を設けておりますので、収納を多く取ることができます。また今回は上部にトップライトを設けておりますので、暗くなりがちな玄関でも日中の光で明るい玄関となっております。続いて玄関横のトイレをご紹介します。広さは約 1.3 畳となっております。トイレは TOTO の GGJ1 をセレクトしておりまして、縁裏のない便器が特徴なのでお手入れしやすい仕様となっております。また床と腰壁はタイル仕様になっているため、汚れがつきにくく掃除のしやすい仕様となっております。
続いて LDK をご紹介いたします。 LDK の広さは約 11.6 畳となっております。セールスホームの標準の天井高が2メートル60センチとなっておりますが、今回は3メートル35センチまで天井高を上げたハイルーフで開放感のある LDK となっております。こちらにはアクセントカラーのグレーカラー漆喰を採用しております。また今回の間取りがキッチンから全体を見渡せる設計となっておりますので、ご家族のコミュニケーションが取りやすい間取りとなっております。またリビング奥側の方には可動式の間仕切りで仕切ったお子様のお部屋を3部屋設けております。可動式の間仕切りで仕切っておりますので、リビングから一続きの空間にすることでお部屋全体を広く使うことができます。また仕切りをしていただくと個室としてもお使いいただけますので、ご家族のライフスタイルに合わせてお部屋の間取りを変えることができます。今回は子ども室は3部屋ご用意しておりまして、 4.2 畳のお部屋が2つと 4.4 畳のお部屋を1つご用意しております。続いて玄関をご紹介します。毎日出入りする玄関だからこそこだわることで素敵なおしゃれもうそして今回の間取りがキッチンから全体を見渡せるものとなっておりますので、家族がリビングに集まる動線と、ごめんなさい で開放感のある LDK となっております。こちらにはアクセントカラーのグレーカラー漆喰を採用しております。続いてキッチンをご紹介します。広さは 5.3 畳となっております。キッチンはタカラスタンダードのグランディアをセレクトしております。水洗は人気のタッチレス水洗となっていますので、手が汚れていてもかざすことで水洗を使えるようになります。こちらには食洗機を設けておりますので、毎日の家事の時短にもつながります床にはタイルを設けておりますので、水はねや油汚れがあっても掃除のしやすい仕様となっております。
続いてファミリークローゼットをご紹介します。広さは 2.7 畳となっておりまして、今回は子供部屋にクローゼットを設けずに、こちらのファミリークローゼット1箇所にまとめた設計となっております。こちらから洗面脱衣室につながっているため、乾いたお洗濯物をそのままこちらに収納することができます。ファミリークローゼットを設けることで、お子様一人一人のお部屋に行くことなく、こちらで1箇所でまとめて収納できるため、家事の時短にもつながります。続いて洗面脱衣室をご紹介します。広さは十分な広さがある3畳となっております。洗面台はタカラスタンダードのドレシオをセレクトしております。三面鏡になっておりまして、後ろは収納となっていますので、洗面台周りをすっきりすることができます。こちらにはカウンター収納を設けておりまして、上の段はコンセントがあるため、アイロンがけなどに使っていただけますし、下の段はタオルやお着替えなどを収納することもできます。そしてガス乾燥機も設置しておりますので、家事の時短にもつながりますし、乾かしたお洋服をファミリークローゼットへそのまま収納することができる設計となっております。続いて浴室をご紹介します。広さは約2畳で、1616サイズが標準仕様となっております。システムバスはタカラスタンダードのリラクシアをセレクトしております。浴室パネルがホーローパネルを使用しておりますので、表面がガラス質で汚れにくく掃除しやすいのがポイントです。続いて主寝室をご紹介いたします。主寝室の広さは約 5.7 畳となっております。ダブルベッドを置いてちょうどいい広さとなっております。また今回の建物はファミリークローゼットが1箇所と、主寝室に1箇所クローゼットを設けております。こちらはルーバーの扉となっておりますので、通気性が良く湿気がこもりにくいというのがメリットです。季節物をまとめて置いておくこともできますし、ご夫婦の衣類をこちらにまとめて、ファミリークローゼットにはお子様の衣類をまとめて置いておくという使い方もできます。こちらには出窓を設けておりますので、お写真を飾ったり、また小物を置いておけるスペースとなっております。続いて子供室をご紹介いたします。今回は子供室は3部屋ご用意しておりまして、 4.2 畳のお部屋が2つと 4.4 畳のお部屋を1つご用意しております。子供室は間仕切りで仕切れるようになっておりますので、最大で3部屋1つにまとめると約12畳のお部屋となっております。お子様が小さい時はご家族みんなで過ごせるようなお部屋となっております。またお子様の人数に合わせて間仕切りを仕切ったり、
のライフスタイルに合わせて便利に便利な活用をしていただける話題となっております。いかがでしたでしょうか。今回ご紹介したのは平屋シンプルタイプ24坪のお家でした。コンパクトながらも 4LDK を確保し、工夫された間取りや開放感のある LDK が特徴的なお家でしたね。今回は動画でご紹介しましたが、無垢フローリングや漆喰等の自然素材の良さは実際に体感してみるとより魅力を感じられるかと思います。ぜひモデルハウスや見学会にも足を運んでみてくださいね。今回の動画は以上になります。最後までご覧いただきありがとうございました。この動画を見てもっと詳しい情報を知りたいと思われた方はお気軽にお問い合わせください。他の物件の写真や情報はインスタグラムやホームページなどをご覧ください。これから他の物件の情報もどんどん更新していきますので、ぜひチャンネル登録もお願いいたします。さやそーま、皆様のご来場を心よりお待ちしております。間仕切りで仕切れるようになっておりまして、最大で3部屋、1つにすると約12畳の1つ、ダメだ。ね、開放感のある LDK が魅力的なお家でしたね。今回は無垢。